曲を作った方、そして歌っている方が何を伝えたいと思われたのかなっていうのと、私にフラを教えてくれている先生が何を私に伝えたいと思われたのかっていうのを少しでもしっかりと受け取って、それを少しでも形にできるように表現したいと思っています。プアキエレを踊らせていただきました。ジョシュ・タトフィさんが作詞作曲でレコーディングもされていらっしゃるもので、意味はその白い綺麗なお花を美しさをたたえているものになってまして、尊敬する愛する人、おばあちゃんに重ねていらっしゃるということです。その特別な人のことを思う曲になります。で、私がどんな風に踊ろうかなと思ったんですけれども、踊らせていただいた時は綺麗なお花ですとか、風と大地と雨と出てきますので、そういった母なる大地ではないですが、力強い愛情を表現できたらいいなと思って踊ってみました。レフ・ア・ビューティーはフランク・ヒューイットさんが作られた曲になりまして、ショーン・ナウアオさんがレコーディングをされている曲になります。永遠に愛する人を美しいレフアに例えていまして、その美しいレフアを歌った曲になっています。その霊を自分の胸の中に愛する人をずっと大切に思っていますというのが歌詞の中に出てくる素敵な曲になります。踊らせていただいた時はどんな土地にも力強く芽を出して情熱的な色で咲くレフアの綺麗なお花とは家族の温かさというのを表現したいと思って踊らせていただきました。クーイポ・イカヘイプエオネは作者がプリンセス・リケリケ王女になりまして、ブラザーズガジメロさんの曲で踊らせていただきました。波打ち際で愛しい恋人を思うシーンと、あとは森の中で夜の幸せな思い出を思うという曲になっています。私が踊らせていただいた時は森だったり海だったり自然だったりは一つとして同じ風景がないので、そういった愛しい儚いそういったものを表現することができるようにと思って踊らせていただきました。はい、すいません。